速稼塾の久保です。ちょっと興味深いニュースが入ってきましたね。高校野球でなんですけども、2つあります。1つはですね、スカートをつけている女子部員がグラウンドの中に試合中に出てきてるんですけども、どうもですね、監督からの伝令を担っているようです。女の子がこうやってね、グラウンドの中に入ってくるのってのはあんまりなかったし、今までも出てきたたんびに退場を指示されたような記憶があるんですけども、私は野球はほとんど見ないんで分かりませんけどもね、そんなことが起きてますよね。で、もう一つはこの野球の、この代表校の名前ですね、西会津連合っていうねチーム名です。これは何かっていうと、複数の学校が一つのチームを作って、そのチームで試合をしてるってことなんですよね。ここで見て取れる問題っていうのは何かというと、一つはですね、もうね、野球部員が少子化によって集まりにくくなってきたっていうことと、部活をそれほどする人が減ってきたのかもしれないですし、以前考えられないようなね、部活動もたくさん出てきて、趣味嗜好が広がってきて、何でも部活って言ったらね、野球とかサッカーとかバスケだけじゃなくなってきたってことなんですよね。文化部も軽音楽部があったりとかね、囲碁将棋部があったり、ビリヤード部があったりとかね、あとなんか変わったところで言ったら、これ漫画だけの話かもしれませんけども、ホスト部みたいなのもね、あるっていうね、話を聞いてますけど、実際にはないでしょうけども、でも将来的にできるかもしれません。接客営業部とかね、パソコン部の中でも FX クラブとかできるかもしれないですよね。そう考えてくると、もう一つのね、学校で一つのチームっていう概念も壊さなければならないのかなというところがあります。で、もう一つは、女子野球部員っていう存在もそろそろ容認した方がいいのかなと思います。女の子であってもですね、ちゃんと野球ができていて、男の子を打ち負かすようなバッティングとかピッチングとか守備とかできる子は当然いると思いますからね。オリンピック競技っていうのは男子と女子に分かれてますけども、野球だってね、女性が力を発揮してもいいわけですし、男性に負けないような球児魂、一球入魂魂を持っている女性も当然ですけども大勢いると思うんですよ。そういう方にマネージャーだけではなくて、これからの時代、野球新時代ですよ。もう女性もマウンドに立つみたいなね、女性もバッターボックスに立って、女子チームが優勝みたいなところもね、ぜひ見てみたいなと思います。そうなると野球もねですね、エンターテインメント性が出てくるのかなと思いますし、プロ野球の世界でも女性のリーグとかね、女性の選手とかどんどん出てくればいいのかなと思います。やっぱり職場っていうのは女性の社会進出がずいぶん前からね、進んでますけども、スポーツ界とかね、そういうところにも以前の形ではもう維持できなくなったわけですから、新しい文化創造とかね、未来につながるスポーツ競技、武道というものを構築する意味でも、そういうものを始めてもいいのかなと。今まで女人禁制だったのが当たり前だったのが、今度はね、男女混合みたいなね、女子校男子校だったものがどんどんね、共学になってるものですけども、そういうふうに考えていかないと、これからの少子化にはちょっと立ち向かっていけないのかなというところと、男女同権ってものもことさらに支持するわけではないですけども、やっぱりね、男性と女性が同じグラウンドでフィールドで試合をするっていうのは、私もね、ちょっと抵抗があるといえばあるんですよ。今まで見てなかったんで。でもやっぱり文化の変わり目とか常識の変わり目って、誰しも抵抗があるのを、ちょっとずつね、怪我をしながら、失敗をしながら、修正をしながら作っていくもんだと思うんですよ。どうなんですかね、こういう考え方はね。どっちにしても、これからは、こういった夏の風物詩ですか。野球もそうですし、受験もそうですし、いろんなところで、競争がなくなっていく、基本的にはなくなっていく方向ですよね。誰でも大学に入れるし、どこも定員割れだし、部員は取り合ったりとかね、するわけですしね。そうなってくると、本当の意味で競争できる人だけが頂点を極めて、競争が苦手な人は競争しなくても、そこそこの学校に入れたり、そこそこの準優勝とか準々優勝に残ったりとかね、出場を決めた段階でもベスト16が決まってるみたいなこともあったりするんじゃないかなと思いますしね。いろいろ考えられるところありますかね。どっちにしても古い常識を我々は変えていかなければならないところに来てると思います。今まで例がなかったからみたいなことはね、同じように繰り返していても進歩のない話ですし、新しい常識は新しい若者が作っていくもんだと思います。で、私も45歳、私も若者だった時があります。15歳とか20歳だった時は当然あります。その頃はやっぱり旧態前とした古い時代の常識ってものがものすごく邪魔だったんですけども、今はちょっと考えが変わって、古いものっていうのはね、
文化伝統的なものってのは大事なのかなっていうところもありますが、この気持ちがやっぱりね、新しい常識の入る余地をなくしてるんだろうなと日々感じることがあって、自分が思い込んでることをやっぱりね、打破していく、自分の内側から打破していく思考も持たないといけないかなというふうに、こういうふうな記事を見ながらね、感じていってしまいました。皆さんはどうでしょうか。やっぱ凝り固まった頭をね、打破するためには、自分が信じてない思想とか自分が思いもしなかったものに耳を傾けて受け入れていく、自分とは違った考え方を大いに認めていくってことが大事なのかなと思います。さあ、本日は以上です。